ベリーズ。中央アメリカに位置する宝石のような国で、鮮やかな生態系と豊かな生物多様性で知られています。今日はその中でも特に絶滅危惧種の野生動物とそれらを救うための素晴らしい取り組みを紹介します。ベリーズには無数の種が生息しており、それぞれが生態系の中で重要な役割を果たしています。まず紹介するのは海の優しい巨人、ウエストインディアンマナティーです。これらの壮大な生物はベリーズの沿岸水域を優雅に泳ぎますが、生息地の喪失やボートとの衝突に脅かされています。保護活動家たちは安全な区域を設け、ボートの操縦者に教育を行い、これらの穏やかな動物が繁栄できるよう尽力しています。この取り組みにはマナティーの保護区を設置し、一般の人々にこの優しい巨人の重要性について情報を提供する意識向上キャンペーンが含まれています。次に空を飛び回るスカーレットマコウを紹介します。これらの鮮やかな赤、黄色、青の羽を持つ美しい鳥たちは目を見張る存在です。残念ながら森林伐採や違法な密漁のために彼らの個体数は減少しています。地域コミュニティや NGO は重要な地域の再森林化を行い、スカーレットマコウを危機から救うための繁殖プログラムを実施しています。これらの取り組みは自然環境を復元し、将来のマコウの世代が生き残るために不可欠です。次に神秘的なジャガーの生息地である熱帯雨林に潜入します。ベリーズの頂点捕食者であるジャガーは生態系のバランスを維持する上で重要な役割を果たしていますが、生息地が減少する中で消えする危険にさらされています。保護活動家たちは革新的な追跡方法を用いて野生動物回廊を作り、これらの壮大な猫たちが自由に移動できるようにしています。これらの回廊は断片化された生息地をつなぎ、ジャガーが安全に移動し交配相手を見つけることができるようにします。これは彼らの遺伝的多様性にとって重要です。湿地帯にはモルレッツワニがいます。これらの古代の爬虫類は違法な狩猟や生息地の破壊に直面しています。現在彼らの個体数を監視し、重要な産卵地を保護するための取り組みが進められており、彼らが生き残るための戦いの機会を与えています。保護活動家たちは地域社会と協力し、人間とワニの衝突を減らし共存を促進する取り組みも行っています。そして絶滅危惧種であるヒッコティカメを忘れてはいけません。ベリーズ特有の淡水種であるヒッコティカメは過剰収穫や生息地の変化によってその数が劇的に減少しています。研究者たちは重要な調査を行い、これらの魅力的なカメを保護するために保護区域を設けています。この取り組みには繁殖プログラムや生息地復元プロジェクトも含まれ、ヒッコティカメの生存を確保するために尽力しています。ベリーズの豊かな生物多様性はユニークな種の宝庫ですが、多くの種が絶滅の危機に瀕しています。しかし喜ばしいことに、情熱的な地元および国際的な保護活動家たちがこれらの素晴らしい動物たちを守るためにジクラの人生を捧げています。彼らの活動は協力の力と献身的な保護活動の影響を証明しています。次回ベリーズのことを考えるときは、マナティー、スカーレットマコウ、ジャガー、モルレッツワニ、ヒッコティカメのことを思い出してください。言葉を広め保護活動を支援しましょう。そしてこれらの野生動物の脅威が未来の世代を魅了し続けることを確保しましょう。保護活動の取り組みを支援することで、私たち全員がベリーズの自然遺産を守る一翼を担うことができます。ベリーズの絶滅危惧種をめぐるこの旅にご参加いただきありがとうございました。このビデオを楽しんでいただけたら、いいね、登録、シェアを忘れずに。次回まで自然界の脅威を探索し続けましょう。